健康な毎日を過ごすために知っておきたい豆知識をご紹介します。脳卒中の後遺症は脳のどの部位が損傷したかによりその症状が変わります。以下にいくつかの主な後遺症をご紹介します。1. 運動障害。脳の前頭前野に損傷がある場合、運動障害の後遺症が現れることがあります。肩麻痺は脳卒中の後遺症としてよく見られる状態です。肩麻痺は体の反則、つまり左右のどちらかの半身に麻痺がある状態のことを指します。2. 感覚障害。視床や頭頂葉が損傷を受けると感覚障害の後遺症が現れます。これにより触覚などの感覚が鈍くなるか全く感じられなくなることもあります。例えば温度や痛み、触覚が感じにくくなることや逆に痛みやしびれを感じることもあります。3. 視野障害。視野情報は後頭葉で処理されます。後頭葉が損傷すると視野障害が起こることがあります。4. 失語症、高音障害。高音障害とは言葉を正しくはっきりと発音することが難しくなる症状を指します。言葉の理解や何を言いたいかは明確なのですが、それを正確に発音することが難しくなるため話すことが不明瞭になることがあります。5. 嚥下障害。飲食物をうまく飲み込めない状態です。これは運動障害や感覚障害により引き起こされます。6. 高次脳機能障害。記憶、注意、判断力、認知、言語などの複雑な脳の機能が障害される状態を指します。具体的には認知症や注意障害、計画や社会能力の低下などが含まれます。7. 排尿障害。尿を溜めたり排出したりする機能に障害が起きている状態です。これらの後遺症はリハビリテーションや治療により改善することがあります。また個々の状況によりリハビリテーションや治療は異なります。ぜひ参考にしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。